はい、私たちは今、奥入瀬ロマンパーク道の駅におります。今日はこれから、奥入瀬渓流に向かって走っていきたいと思います。紅葉の時期とかではないんですけども、新緑のこういう時期走るのもなかなか気持ちがいいので、今日は2人でツーリングに行っていきたいと思います。はい、今日はいつもの相棒高春さんも、GoPro を購入したということで、こちら GoPro をつけてもらって、ちょっといつもとは違った映像をお見せできるかなと思っております。いつもはね、私視点の映像ばっかりだったんで、ちょっと今回からは変化つけれればいいなと思ってます。いつもの私のバイクなんですけども、車検上がりでタイヤ両方とも新品ついてますんで、まだちょっと一皮むけるまでは安全運転で、まあ一皮むけても安全運転しなきゃなんないんですけども、今日も安全運転でツーリング行ってきます。では高原さん、よろしくお願いします。よろしく。降りてから手もないけど、バイクなら全然。そこから帰れるか。もののけ姫の世界だ。枝の先っぽまで行けば、あ、魚いる。結構、いるいるいる。うん、いるんだ。すんげえいる。生きてるかな。あゆ今な。
わざわざ片側を交互にするっていうのがそれともある程度片付いたらいい風になったのかな。あ、ロープのそっち側には行けねえんだ。こっから見ろと。もうちょっと近づいてみたかったけどな。正面から撮りたい。はい。霧かかるのかっこいいからな。先は本当にふわっとする激しく感じなんですけど涼しいかな。破産だって。破産？破産手続きにより頭部系はなんたらかんたらって書いてる。コロナの影響なんだな。あっちもこっちも閉まってる。
魚いる。あそこに、ここの真下に2匹。あれ、あっち向いて2匹で、そっち側にも1匹。手がいっぱいいるじゃん。うん、ちっちゃいのいっぱいいる。うわ、クワガタの幼虫とかいそう。スワンボート乗るやついるんだな。なんかおっさん2人でが勘弁してけろ。じゃあ帰りはそっちが先行で。そっちも一通なんだよね。うん、あの車さついでいけば。だよね。いや、まだ体熱いから気持ちいい。うん。あれこれどっちから来たっけ？あのバイクさついでいけば。
そうですか。じゃあ冷蔵庫の中へ。寒い。めっちゃ安くかかってるな。寒かった。寒かったって言ってまだ来るんですかね。ここで止めようとしてたんだよな。バス停。で、帰り、そっち側さえ止めればいいんじゃねえかっていう話してた。というわけで、ここに止めるか。了解。うわ、結構これ、低層あるな、ここ。怖いな。詐欺さえ稼いでもらうかな。そっちの方がいいですか。じゃあ、行きますよ。はい。どうぞ。なんかここら辺にも滝があったような気がしないでもないんだけど。ここは違うぞ。違うか。なんかこの辺の岩肌をちょろちょろと滝が流れてそんな感じがしないでもねえんだけど。なんかそういうちっちゃいとこも合わせればかなりの数あるらしいんだけども。お、滝。滝左。おお。この辺止まる？まあ任せる。もういいんじゃねえか。いいか。ちょっと右側にしか聞いとられない。願ってない。見て願って。川が左さあるから多分左の方が多めじゃねえかな。だからな。岩肌はこっちあるけど。なんか右側来るときにこっち側でなんかこうちょろちょろっとした滝を見たような気がしたんだよ。で、それのつもりで探してらったんだけども、だったかな。はい、というわけで今回も
相棒の高原さんと一緒に追い出せ渓流を走ってきました。さあどうでしたか、高原さん。ちょっとまだ肌寒いかな。だね。気持ちが良かった。まあ夏でもちょっと暑くなったらもっと気持ちいいかな。といったところで本日はこの辺でご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。